はい、続きまして、次のターゲットは5番の的、フォーリングターゲットというものです。これは、矢が的に当たって的を倒すという次はですけれども、この小屋で的を倒します。まず、いつも通り、審判の方からルール説明を受けるんですけれども、3本の矢を放って3つの的に向けて矢を放つと。で、当たったら的が倒れると。で、当たっても的が倒れないと得点にはなりませんという感じです。で、1つの的に当たると10ポイント。で、外すと0というような説明をしております。で、この種目は他の競技と同じで、特に時間制限はないんですけれども、なかなか思った以上に難しいですね。で、今、いられている方はかなりのベテランの方です。他の競技も結構高得点をマークしていました。そうですね。だいたい5人に1人か10人に1人ぐらいはパーフェクトを叩いてるという感じです。特に速射をしても点数には全く影響はないんですが、一応パフォーマンスということで多少早めにやったかなという感じです。速射して外すとかっこ悪いので頑張りましたけれども、一応ここでは30ポイントを獲得しております。で、次がですね、鹿を射るという種目になります。これはハンティングの練習を想定しておりまして、ハンティングは獲物に気づかれないように低い姿勢で射らないといけないということで、必ず座っていらなければならないというような種目になります。で、鹿の、どこに当たっても3ポイントですね。で、心臓付近が5ポイント。で、完全に前足の付け根に心臓があるんですけれども、ここ心臓のところに、丸い印がついてまして、そこに当てると8点という感じの競技です。これ見るとわかるように、なかなか難しくて、なかなか当たらないんですよね。今首に当たりましたけれども、距離が分からなくて、で胴体が横に長いような的というのは結構距離感をミスると上下に外すという難しさがあります。これが日本チームなんですけれども、なかなかこの的も善戦しましたね。こんな感じで、なかなかね、その5点3点エリアには当たらなかったですけれども、着実にポイントを伸ばしていったという感じです。で、これその後昼休憩だったんですけれども、このレモネードに蜂がたくさん寄ってくるんですよね。ラモナードはラバンダとこの何と言いますか？ラバンダを蜂がすごい寄ってくる。好きです。甘いから。蜂がすごい食べる。花でラバンダは花ですからバレリアさんというんですけれども、こんな感じで
ちょっと蜂に苦戦しながらランチタイムという感じです。ダメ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 です。飲めなくなっちゃう。Я вас отбиваюсь. Да, оставь ты ее, они сейчас наедятся и уйдут. Да дайте мой ебанат. Не трогай ее, маленькая. で休憩した後はで最後に、お城の上から矢を放つっていう競技ですね。でこれ前回というか前のチームが全部言い終わるまでみんなで待機しているという感じです。で結構隣に公園があって子供が遊んでるんですけれども、前回の動画でも出てきたこのナチュラル素材の弓というのを The points, it's 55, 52, 51, 52, 50, 45, and up, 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 up. Because it's not similar. これは湯はずの部分が動物のすねの骨で、リムのしなるところが木と、水牛の角、それをスタージオンというチョウザメの浮き袋を煮てゼラチン質を取るんですけれども、それを、接着剤にして貼り付けて乾かしっていう感じで作るので、かなり完成までに時間がかかるというような弓になります。チョウザメの浮き袋ですね。全部ナチュラル素材600ユーロ1年待ち。注文してから1年待ちということです。ただ他のトルコ弓に比べればかなり納期は短いと思います。Thank you. そこからこの的を打ってますからね。こんな感じでお城の上から矢を放って下のこういう的に当てるという感じですね。今ちょうど刺さりました。結構距離があって、これ多分60メーター以上は離れてると思うんですけれども、で前回の、前のチームの方が全員終わったので我々が移動しているという感じです。エレベーターもエスカレーターもないのでずっとひたすら階段です。ビルでいう5階ぐらいの高さがありますね。全部階段。長い階段です。ようやく窓が見えてきました。下の的を見るという。こういう感じでお立ち台があってそこからいるんですけれども、結構距離感があります。これを狙うんだよ。Very interesting. Yeah. Very interesting. Yes. 上から見たのがこんな感じです。最初は和球は弓自体が大きすぎるので大丈夫かなという不安はあったんですけれども、全く問題なくいることができました。でこれ私の番なんですけれども、これはカメラを撮っていただいた方のミスで実は私のが撮れていません。これが日本代表の加藤さんですね。結構これは当たってまして、で最後がこのイングリッシュターゲットという会場の近くの広場でやる競技なんですけれども、これが全種目の中で一番距離が長い競技になります。的が旗の周辺に円を描いてあるんですけれども、そこまでの距離が160メーターという感じで、ほぼ皆さん45度ぐらい角度をつけて行っておりました。
で、遠すぎて矢がどこに刺さったか見えないんですよ、これ。一応なんか勘で届いてないかな、届いてるかなっていうのは判断したんですけれども、そう、これはね、明らかに1射目は明らかに手前に刺さったのが分かったんですけれども、2射目3射目とかなり近いところに当たったんじゃないかなと思ったんですけれども、なんか遠近感が狂ってたらしくて全部手前に落ちたという感じです。150メーター付近に全部落ちてました。一応これも一番小さい円が8点、その上が5点で、一番大きな円の内側が3点という。次は団体戦でございます。で、それがまあそれで全ての競技が終わってるんですけれども、その後なんか別枠という感じで団体戦が開かれました。これはモンゴルの弓のナーダムという弓の祭典で行われる種目なんですけれども、地面にこういうふうに立てた的を矢で倒すという種目です。的までの距離は70メーターあります。なかなか当たらないんですよ、これ。一応矢が地面にバウンドして当たっても当たりということなんで、皆さん地面に矢が刺さらないように矢にキャップをつけて競技をしております。これが私たち日本チームのメンバーです。日本チームは2人しかいなかったので、3人助っ人を呼んでですね、急遽チームを作ったという感じです。で、この競技に関しては日本チームだいぶ善戦しまして、2人参加したんですけれども、で全員で2本ずつ矢を射るんですよ。それで、日本人のもう一人の加藤さんという方が2本中1本の矢を当てて、で私が2本全部当てるという、かなりこの競技に関しては調子が良かったです。的中率はこの競技は低かったですね、全体的に。他のメンバーも頑張ったんですけれども、この競技に関しては日本人だけが当てたという感じでした。他にも飛ばした競技がロープを当てたりとか、いろんな競技があったんですけれども、それはまたの機会に。これはトルコのオットマンというだるま状のものを70メートル先から放つという競技になります。